上半身は潰しに行くんだけど、下半身は潰されまいと抵抗するって、相反するものがここの間にギュッとバネを作るので、はい、次はですね、ストライドを出すにはどうしたらいいのかっていうのを、質問があったので、それにちょうどいいドリルがあるので紹介したいと思います。このドリルはですね、私教えてもらったのは桐生選手のコーチの土井さんが教えてくれまして、これいいよっていうので、引退したも後なんですけど、確かにこれって非常にストライド出してる感覚に近いなと思って、教えるときにはこれを話しています。何やるかというとですね、簡単で、走ってきて挟んでここで、それでスキップする。今度またハードルを踏んでスキップする。これだけなんですね。で、いい点はですね、普通に走ってるといろいろごまかせるんですが、スキップなのでまずこのミニハードルを越えて踏んだ瞬間にしか力をもらえないんですね。この踏む瞬間に思いっきり自分の力を入れてもらうと、もらったもので進んだらもう次踏む局面が来ているので、これを踏むと、またもらうと、この繰り返しになります。なので、これで自分の力で踏むことと受け取るということが分かりやすくなる。この幅を徐々にですね、伸ばしていけば、結果としてストライドを出せる幅っていうのもどんどん広くなるということです。ポイントとしては、自分の足を踏みに行くんだけど、潰されないように自分の足は抵抗するっていう、上半身は潰しに行くんだけど、下半身は潰されまいと抵抗するっていう、相反するものがここの間にギュッとバネを作るので、これを使って弾むということをイメージしてやってみてください。ちょっとやってみます。今ちょっと大げさにこうやって潰しましたが、あんなイメージでこれを超えたときにしっかり地面を踏んで、それを体にもらうと、それを繰り返してジャンプをしてみてください。無理やり走りながらストライド広げるよりも、これで感覚を覚えた方がきっといいと思います。